はい、どうも、ゆうごです。今回は電動ドリルにつけるフレキシブルシャフトの紹介になります。本当はね、これを買うはずじゃなかったんだけど、今日ホームセンターに行ってミニルーターが超欲しいと思って、今コイン磨きにハマってて、もういい加減手じゃ辛いなと思ってさ、よしミニルーターを買おうと思ってホームセンター行ったの。そしたらさ、結構高いんだよね、ミニルーターがね。7000か8000ぐらいして、いや7000か8000か待てよと思って、ドリルは持ってるからさ、電光ドリルにつくフレキシブルシャフトみたいなのあればなと思ったら、こいつがね結構ね便利。電光ドリルにつけれるタイプで、全長が91センチ、コレットっていう、チャック機能が 0.8 ミリから3.2 ミリ、こういうのがあるから、ルーターの先っちょとかもつけられるんだよ。これ、別々になってないとちょっと面倒なんだけど、まあいいかな。なくさないようにだけ注意かな。電光ドリルはボッシュ。これ知り合いからもらったやつなんだけど、結構使えるから、持ってる。無段階的な感じで、回転数上げたり下げたりできるから、いいかな。ルーター使ってるよりかは耐久性もあるんじゃないかなっていう感じはするよね。はめてジャックで締めて、はい、以上になります。それではまた他の動画で会いましょう。お疲れ様でした。チャンネル登録よろしくお願いします。